寒くなってましたね。ところも。はい、本当寒いです。本当寒いです。なんで半袖なんですかね。ね、11月も真ん中ですけども。はい。というわけでですね、だんだんね、今年も終わりに近づいておりますけど、じゃあ、やっていきましょう。競馬無能 TV のお時間でございまーす。ということでですね、今週は、はい、女性たちの、ね、女性に、の、女性による、女性のための戦い、エリザベス、噛んだ、噛んだ。俺は女性に弱いんだ。エリザベス女王杯の、お時間でございます。お時間、でございます。ね、筋量が2キロ軽くて、出れるレースが多い方の性別ということで、はい。ね、どういう、ね、レースになるんでしょう。でも京都でやるのね、だいぶ久しぶりだからね。前回京都でやった時覚えてますか？大丈夫だったんだけど。まだ競馬興味持ってませんね。なんかインチキってなんかすごい塗り方してきた人がいたよね。そう、ラッキーライラックがついに塗り替わって勝った時です。あの打ち出しですね。あの覚えてます、銀座のウィンズで見てたんだけど、そう、あのその時にあのてんちゃんの即位パレードやってたの。ああ、てんちゃんのね、うん、そこからちょっと道路入ったところの銀座ウィンズでそっちのけでそれ見てたんだけど結局外れたんだよな。まだ即位、絶対即位パレード見てた方が良かったわって、まだ後悔してるわ。その時の藤岡裕介さんの好奇情ってもう忘れられてるよ。クロコスミアね。クロコスミアが強いだけだから、藤岡裕介が上手いとは思ってないよ。クロコスミアは強すぎたらね、なんだよ。クロコスミアだって藤岡裕介じゃなくて自分取れてるかもしれないからな。ね。らしいわ、あの時の。うん、即位パレードでも、まあ、全部違うんだっけ、そういえば。クロコスミアって。はね、毎年違ったと思う。3回ともね、そう。はじに、岩田さん、和田裕二だから。そういう微妙な状況3人で、やっぱ、3年連続でやっぱ2着来れるってね。岩田さん微妙って言ってなんか怒られそうだけど。まあでも。一人までいたって、トッケイトさんだからもう全然違うっていう。そう。てか、ね、マイルド3着ってやっぱすごい馬ですよね。まあ本当に見えば。まあでもね、そう見えば。ただやっぱりその、ね、出れるレースすごい方の性別ですから。まあ我々ね、こう、出れるレースが少ない方の性別としてもね。頑張ってやっていきたいと思いますけども、さあ早速ね、エリザベス女王杯の検討していきましょうということで、ちょっとじゃあ、本日のメンツをご紹介いたします。今日ダメです。では紹介、ではお願いします。ウホホングです。ゲスト出演です。よろしくお願いします。まあ馬の女の戦いは京都で行われますけど、まあ人間の女の戦いはまあ福島で行われるんですけど、高田です。女性愛好家は来てないので何か来ることになりますか。よろしくお願いします。名乗れ。テンテルーカスです。女性大好き皆川です。ということでですね、どうだろう、人気としてはやっぱ埋めるかね。枠順で最初入ったんだけどね。まあ、まあ、1枠だけど、ね、京都だしね。そう、どうなんだろうね。京都の店にやって京都のエリジョン久しぶりすぎて、そんなにね、枠順の有利不利あるコースじゃないけど、うん、そうですね。まあでも、ババは B コースでしょ。だったらまあ、うちの方が若干有利なのかな。でもやっぱ、包まれると嫌な、ね、牝馬だから、包まれると嫌な馬がね、多いですからね。自信はあります。自信は。自信は。では、じゃあ早速ね、じゃあ本命をウホホングさんから聞いていきたいと思います。まあ、私の本命、15番のビックリボンとなります。大外。うん、まあ基本的にエリザベス女王杯って、まあ、外枠大体不利ってよく言われますよね。7枠8枠とか、まあ、県内に何年来てないことやらっていうレースですけれども、とはいえ、まあ、一応まあ、ね、逃げたからっていうのもありますけれど、1箇所勝ったのは、まあ、他でもない最外枠を引いた馬ですね。で、まあ、今回もやっぱりね、京都ね、コース回収して結構やっぱり4コーナーちょっとカーブ緩くなって、結構外枠の間にもチャンス出るようになりました。なので例えばビッグリボンであったり、ないしはマリアレーナであったり、まあ、サリエラでもそうですけど、外枠を引いた馬をね、割り引く必要っていうのは全くないと私は思っております。で、まあ、ビッグリボンって、まあ、もう今更言うまでもないことですけれど、まあ、前傾が京都の菊花賞を制した奇跡ですね。で、まあ、このビッグリボンも5歳になってやっと、まあ、コンスタントにレースも使えるようになり、実力もどんどんめきめきつけて、まあ、マーメイドステークスなんかね、本当にウィンマイティと実に熱いバトルを繰り広げて、まあ、本当に強い競馬でしたけども、まあ、前走はね、ちょっとね、やっぱり、まあ、ちょっと京都大賞典どうしてもね、まあ、逃げた馬だったり、インに行った馬があんまりにも有利すぎて、ちょっとビッグリボンにちょっとお話にならないレースだったかなっていうのもあるので、まあ、あと、
オモババもちょっと向かなかった気はしますしね、まあ、ちょっと京都も今日雨降ってるみたいなので、まあ、ちょっとどこまでババが悪くなるか分かりませんけども、ある程度のババで走れるならビッグリボン頭まであっていいかなって自分は思ってるんですよ。結構決め手も使える馬なんで、多分枠なり枠で出たなりに、まあ、前でも後ろでも行けばできると思っております。なるほど、うん、それでは女性騎手愛好家じゃなくて、間違いない、女性騎手愛好家じゃなくて福島の女の戦い愛好家じゃなくて高野です。高野です。はい、ね、まあ、つまんない予想でごめんなんだけど、まあ、ジェラルディーナ、まあ、イギリス人乗れますからね。知ってるか、このムーアって機種、馬群割るのうまいんだぜって話する。まあ、まず、その、ね、俺様なんて、普通に4コーナー外4回して追い込んできてる時点で、実際、まあ、ノーちゃんだったし、まあ、最後もちゃんと伸びてたから、まあ、前哨戦としてはまあ9大点です。で、まあ、その、まあ、馬群さばけるかどうかっていう問題だよねっていう。まあ、去年も外スーって上がってて、実際機動力ある馬だから、まあ、下り坂でスーって勢いつけていけるのはいいと思うし、まあ、舞台代わりもそんな問題ないと思うんですよ。で、まあそこに限りなのがこのダイヤムーアってところですよ。去年のジャパンカップ、皆さん見ましたか？あの馬群さばき。あれができる男なんですよ。あの、馬群がさばければね、基本京都はうまい。この男、スノーフェアリーの背中にまたがって京都2200を知った男ですからね、ちゃんと。それはね、鬼に金棒ですよっていうことで。まあ、ボバ相手で宝塚4着ってこのメンバーだと次も抜けてるから、ね、うん、じゃあこれでいいんじゃないかなって思った。純粋にそれ。まあ、ちょっとね、あれだもんね、中山、ジュース中山ちゃん、安城がね、まあ、ちょっとどうなんでしょうね、だったからね。ちょっと、まあ、経験が浅かった。まあ、バカ山経験少ないからね。まあ、しょうがない、しょうがない。実際、インベタして去年勝った人たち、まあ、今年外回してたら、それは逆の競馬したら負けるわなっていう。インベタできる馬だから、バズりも割りやすいと思うしね。まあ、宝塚なんてね、勝ちに行って、多分ほぼ、まあ、やってる競馬、ほぼイクイノックスと同じようなものだからね。で、コンマ2だからね、優秀だよ。本当に強い内容だったから。うん、まあ、ムーアだから。うん、なるほど。ムーアで負けたらしょうがない。バジーワンでやれる馬がね、牝馬限定戦に帰ってきたら、うん、まあ、それ当然同じでしょう。まあ、女の戦いに逃げてきたというわけじゃなくて、まあ、男と戦ってさらに力づけてきたみたいな。やるんですよ、なんか、オールカマー勝って、で、無印だったんだけど、実際よく考えたらオルカマ勝った馬って強いんだよ。そんな感じがするし、今年いないからね、マリリンとか、なんか男とまともに戦ってというよりは、普通に女子校育ちのやつらばっかだからね。サリエルが、生ぬるいと。そう、サリエルがね、なんかこう、割とあれだけど、ちょっとそれに関して後で触れる。なるほど。まあ、少なくても強い。まあ、実績はね、一番で、自分勝ってますから、何より。うん、ありがとうございます。じゃあ、28グループ。はい。本命は、まあ、5番、自分の奇跡で使わせていただきます。攻める。やっぱり、エリゾって結構例年アレルレースなんで、こういうところで、特に、やっぱり上位人気がハーパーとかウェイティーベーグみたいな、その裁判が人気だったと思うんですけど、やっぱ、この時期の京都に、っていうか、そもそも3裁判がここでいきなり勝負で上位人気って結構厳しいんじゃないかなっていうのが、まあ、過去の歴史的にも出てるんで、ここでそんなに強く信頼するのもどうなのかなっていうのが、個人的な感想です。で、その辺にいる、小野目くんも、言ってくれたと思うんだけど、やっぱ、ボバと一緒に走って好成績を出した結果っていうのは、結構やっぱり、こういう、まあ、言うことですけど、たとえ数字1って大事なのかなって思っていて、そう考えたら、やっぱり、ジェラルディーナも、もう一番は当てはまるんですけど、それと同じぐらい、まあ、有馬でほぼ同じ、着順、有馬4着で、まあ、普段は牝馬戦が多いんですけど、まあ、うん、どっちかっていうと、まあ、牝馬限定でも、混合でも、ある程度、成績残ってるという意味では、まあ、妙味っていう意味ではあるんじゃないかなと思います。で、まあ、安城の岩田がやっぱり得意なのって、穴開けるだけ、牝馬戦から陰好きだと思うんですけども、まあ、この前ようやくやっと入学してここで引けたっていうところなので、うん、であと何より1週間前の追い切りが 51.5 から最終 11.39 ブラック埋めてるので、うん、結構ここ目安来てるのかなと思うので、まあ大体15番人気なんで、15番人気なんて言ったら、まあ、インついて一発っていうところを見られるんじゃないかなって思います。正直実績的にもジェラルディーナ以外には特に抜けてる馬がいないので、そういう時って結構意外決されているのが
停止されてるけど、まあ、過去にある程度突き残したことあるのか、でも難しくないレースなのかなとは思います。ただ、ちょっとこのこのまま東京競馬場以外に実績がないので、そこだけがちょっと気がかりかなとは思います。以上です。はい、ありがとうございます。私の本命は、横浜南国旗の4番こと、ハーパーですね。もともとね、休み明けでね、秋華賞を使ってね、結構もともと A 順狙いでまた秋華賞はね、ね、お嬢さんいましたからね、お嬢さんが。まあ、実質奥様ですね、確かに。うん、すごくこう、あれだよね、ブレイディ・ベーグ以上に、今の3歳世代では、リバティ以外の3歳世代牝馬の試金石になる。うん、役席も狙った馬って感じ。そう、まあ、ブレイディ・ベーグもそうだけどね、そう、リバティ・アイランドはまあかなり、まあ、抜けた存在として、うん、マスク・ド・ディーバーあたりを、そう、何置いたときに、基準にしたときに、まあ、この人気、まあ、一番人気か二番人気、多分、ヌメールが一番人気で、まあ、川田が二番人気とか、三番人気とか、なるとは思うんだけど、まあ、その着差でこう、ね、まあ、シンプルに測れるかは置いといて、全然逆転する面はあると思うし、やっぱりね、最内があんまり向いてない感じはするから、前回のちょっと詰まり具合とかね、見たときに、最内がちょっとこう、でもやっぱ3歳馬はね、全然こう、勝負になるかなと思うんで、デュアイズか、デュアイズか、あれ、じゃあデューラか、デューラ、ね、そう、札幌で勝ってるしね、全然あるのかなって。思いますね。っていう感じですかね。まあ意外と、道枝選手は全然人気ないんだね。まあそりゃそっか、しょうがない。まあ場所が綺麗じゃないし。伊豆城はね、ちょっとかかるようになってるの気にかかるかな。まあそれはね。まあでもうちの馬群に突っ込ませてしまえば、前に壁できるからね。そうだね、前に壁なんとでもないわけではある。実際前走って12番枠、外から2投目だから。まあでも相当は結構我慢はできてたから。まあ、本番でかかんないかってことだけどね。枠打ちになったのはプラスだね。自分もどうか。やっぱ岩田のやっちゃんだからね。あ、ハーパー日曜日で勝ち追いしてるんだ。うん。ね、珍しいんじゃない結構。どうなんだろう。あ、でも、友道結構やるか、こういうの。友道は9万円を。うん。するけど。まあ、どうですかね。まあ、でも結構その、波乱要素あるかなと思って。休み明けやたら走るアートハウスというか、まあ、無事のリカバリーにはなりましたけど、まあ、あんちゃん、ね、中山牝馬ステークス、一番人気で負けてますけどね、ね、中山牝馬ステークス勝った馬はね、どうやら強いらしいので、フランスのよくわかんない競馬場でね、よくわかんないレースで4着入った、やたら賞金高い。まあね、だからってこのレースがレベル高いとは思わんけど、そう、うん、なんでここ使っちゃったのかもすごくあったけどね。でもこういう経験は絶対生きてくるのが、愛知杯強かったしね。愛知杯自体は強かった。愛知杯も強かった。なんか堺も結構こういう時にそつなく乗ってくるイメージあるんでいいかなと。あとやっぱり、ね、もう一頭はちょっとマリアレーナ君っていう子がいるんですけど、ね、10番に行きながら4着突っ込んできて立派なんですけど、この安城がこれなんて読む？三浦スメラギですね。三浦スメラギなり。スメラギなりですね。ならずだろ。ならず。スメラギならず。スメラギのおなり、訳してスメラギなりです、ね。ちょっとどうなんでしょうねっていうね。ね、これね。中村2200ならワンチャンあるかもしれないですけどね。京都ですからね。ですからね。ね、丹波橋で乗り換えていくところですね。はい。なんで、ね、別に、ね、西船橋で乗り換えていく方じゃないんでね。はい。どうなんですかね。中村2200も京都2200も似たようなもんじゃないですかね。いや、全然違うと思いますね。私は一緒だと思いますね。全然違います。はい。中村2000まだ外を回しても、まだ回帰っけど、2000でなんか外4回してたら殺す。か殺されたいのかっていうような気がするからね、実際。ね、あんなね、関東ジョッキーですね。バイパスできる前の国道みたいなくねくね中山2200でね、まともな力が評価できるわけないですからね。だからやっぱりそういう理論でジェラルディでもまあ評価していきたいなと思ってるけどね。うん、でもね、マリア・エレーナも言うてもね、前走もね、言うても前走もピンク帽だからね。ピンク帽でちゃんとまともに勝負して、ジェラルディに先着してるし、
まあタイトルホルダーとアルゼンチン共和国杯を先日勝ったゼフィーロとはタイム差なし4着。そっちからまあ黒船さんだからね、やっぱ G1 ってなったらやっぱりそういうとこって意外と距離の壁露骨に出るからね、どうなんだろうなとは思うけど、まあ黒船さんとの中ではすごく距離適性長い方、長い方、長い方、相対的には。黒船ってだってさ、2000ですら勝てるか怪しいわけで、一応マリアネンだって小倉ではとはいえ一応2000勝ってる馬だから、うん、一応ね。そう、マリアネンが初めて黒船3区確か 2000m 勝利じゃなかったっけ。そうそうそう、うん、2200の新潟牝馬勝ってたりとかね、黒船さんの中では比較的距離適性、うん、てか多分史上最も距離適性長い方の馬だと、うん、だからね、私も、うん、ちょっとまあちょっとピンク帽はまあマイナスかなと思いつつ黒三角は出してもらいました、ね。まあ全然、あれはどうなんでしょうね。あと、そう、俺もね、ビッグリボン買おうと思ってるよ。ちょっとマリアレーナね、人気どこまで行くのか、ちょっとよく読めない馬なんだけどね。多分ね、安城とかが、安城とか枠とか、いろんな要素が、うん、その馬の実力とか、うん、いろいろ、なんか、なんだろう、プラス方向にマイナス方向にも触れる要素が多すぎて、ちょっと人気が読めないのは、15倍くらいで。まあ、ある程度人気しないなら買いたいかな。なるほど。まあ、他のいろんな、まず人気は、ブリービールって吹いてたっけ。まあ、ちょっと喋ったけど、まあ、そんなにするのはちょっと、いい馬だけどね、どうだろう、やっぱ、この馬はやっぱあの5月のね、ババアどもの、なんだっけ、ミスレマイル、あ、ババアとか言ってない、ババア、お姉さんによる戦い、はい、期待していきたいなと思ってます。だから、ちょっと京都はやっぱ、必ず桜だし、長いのかなと思ってね。まあ、それはある。あと、まあ、ちょっと起用かどうかという、やっぱなんかこう外で弾かせた方がいいと思うから、そうね、やっぱなんかこう長い直線、ワンターンの瞬発力勝負の方法があって、なんかロンスパーっぽい競馬になりそうだし、なんだか、うん、それもあんまり、あとやっぱ過剰人気じゃん、シンプルに、そうね、強いけど、うんうん、上がりも一番人気で買うのはちょっとリスク高い。なんとなくね、あの去年のね、あのフローラステークスのルージュスティリアとかさ、そういう雰囲気を感じますね。まあまあまあ、ルージュスティリアと比べちゃちょっとあれだけど。うん。まあそんな感じは。出遅れて強い競馬っていうのは、プラスにもマイナスにも触れるから、ね。そりゃあね。いや、しかしね。いや、でもやっぱさ、そう。あの、ちょっとやっぱ、デカめる馬券作りたいっすよね。じゃあローゼライト買いましょうか。何言ってんの？あのローゼライト、まあ多分このレースまあ逃げるの、まあちょっとディビーナがね、やっぱり前走、うん、前走の競馬に結構手応えを得てるみたいで、まあ逃げたがるのかもしれないけど、まあ、ディビーナの出方次第ではローゼライトが逃げられる可能性がある。でまあ、基本的にね、京都ってね、あの京都って絆の庭なんでね、ローゼライトってね、この多分この中で唯一の絆3区だと思うんだけど、うん、まあとにかく前々でね、競馬できたら、まあ、一ちゃんぐらいあっていいかな。一ちゃん？ワンちゃん？本当に 0.2 ちゃんくらい。0.2 だよ。実際、ディビーナ逃げると思うよ。で、ローゼルは多分その底にくらいじゃない。多分でも今さ、そう、デムーンが綺麗にスローペースに逃げられると思わないんだ。デムーンは全然スローペースで綺麗に逃げてる。綺麗に逃げる。で、実際デムーンって逃げるときって、そんな頭使って逃げないから、スーッと同じペース刻んでくれるの。まあそれで割と淡々と逃げるっていうか、そういう感じで結構、中中でなんかつい X で話題になってるんですけど、デムが逃げた時って実際回収率いいんだよみたいな。まあそう、あの、エリジュってさ、こういうさ、あの距離持たんよりヘラヘラってやつがさ、前走の勢いでそのまま来たりするから、うん、そう、やっぱね、2200だからなのかさ、非根幹だからなのかもしれないけど、結構そういうところあるので。実際今回距離縁だからプレス来たくないと思うんだけど、その外の2番手でプレス、その中がローゼライトっていう、いいこと壁になってくれそうでは、うん、からまあ実際落ち着いて、やっぱ折り合い面の不安はめちゃくちゃあるけど、あるけど、まあ楽にスローで逃げられるんだったら、それは展開に乗らない手はないと思う、うん、自分はまず、うん、まあ今ね、そのリビーナのミルコの話が出たつながりで、あの去年このレースでミルコが乗ってたライラックちょっと触れたいけど、あライラック、うん、まあライラックね、あの去年もね、あのブオーンってぶん回して2着来てるから、うん、まあ外枠なのも全然マイナスじゃないし、まあもし雨が強く降ってババシブルんだったらなおプラスだろうと思うんだけど、なんかね、このままだったら、さすがにこの枠だし、普通に分回せばいいと思うんだけど、うん、安城が、なんかそこで無駄に一工夫入れてきそうなジョッキーが乗ってるんで、なんかいらん一工夫を入れてきそうなジョッキーがね。だから結局、
ジョッキーの機嫌次第かなと思いますね、この。まあ、でもそのジョッキーの岩崎騎士なんですけど、まあ、京都に戦国のデータの彼は一応、勝率が一番高い騎士があるんですよ。まあ、なんで、京都というのはあんまり見ないですか。一応、ここにあるんですけど、はい、過去10年だと、さっき、まあ、京都2000円がそんなにないっていうのあるんですけど、3316で、13レースから取ってないとはいえど、まあ、正直23.1とかなんで、まあ、これさ、これ、何、ムーアと見る、ムーアは、まあ、あの打席数があれだから置いてて、うんこって勝率 25% なの、もし4打数1安打だろ。いや、ミュール4打数1安打は多分、どうだろう、8打数2安打くらいそうだな。その1安打って誰、京都2200どこだろ、三浦。でもなんかどっかで勝ってたイメージだよ。なんか、すごい多分、あれだよ、あの、であの、そのクリンチャーで天皇賞の時とか、多分そのレベルの昔の話だと思うけど。ソトキネ懐かしい。ソトキネ違うか。ソトキネじゃない。ソトキネに藤岡を見ちゃうんだよ。よくわかんない。うん。思いつかない。ソトキネってなんか、いい音感の方が、なんだかんだよ。変なことしない気がするから。まあなんか、結構うちの、うん、今のところうちの作の印も結構厚めに貼られてるけど、うん、まあ実際ね、前走プラス18キロであの競馬できて、まあ、今回ちょっとそれでなお絞れたら本当に面白い競馬ができそうな、あとねやっぱ、うん、京都の非根幹でいかにもオルフェーブルサンク強そうだし、ああそれそう、ね、強いって感じかな、まあ、うん、実際成功法でちゃんと乗ってきそうではあるけどね、こういう時って、うん、なんか変に、うん、逆にこれでなんかこう前走ある程度前に行けたのに、なんかこう最高峰から分回すみたいな真似して、それこそそれはなんかこう変に考えすぎって感じだから、実際宝塚であの先行のショック入れた効果って実際前走で見られたとは思うんですよ。だからまあそれに乗っ取っていけば、実際、まあ、器用な馬だし馬群からさばいてみたいなのはあると思う、うん、宝塚は展開不向きじゃ展開不向きだから、まあ、どっちかというと自分は本当は去年みたいな、やっぱり小回り直線短いコーナーでスードーンみたいな感じで、もうちょっと直線短いコースの方が向いてるかなとは思うけど、結構バカ山とかの方が、うん、結局そういう馬だとは思うけど、実際なんかこう非根幹っぽいレースになっちゃえば多分キレとか関係ないからね、コーナーの数的動力でそのまあうまいこと持っていけると思う。他にもね、前走のね、うん、前走したやっぱり東京でああいうレースできたっていうのがやっぱりプラス評価かなと思います、ね。うん、戦級で戦えたわけですね。うん、本格実はあるかも。実際一応他に何もなんかまんべんなく触れていく。サリエラ。サリエラ君は語りたいのは、サリエラまずタカちゃんかね。ああ、サリエラ一応保留みたいな感じで。あの、目黒記念。まあ、一応ヒートオンビートのコンマ1で、実際あのそこで同じ感じで追い込んできたゼフィーロが先週、まあ歩きを勝ったんで、まあ強いのは強いんですけど、まあ京都外回りがどうかなみたいな、ちょっとエンジンかかるの遅い感じの馬じゃないですか、坂でまずちょっと置かれる懸念があって、そうするとまあ必然的に今回外枠なんで外回さざるを得ないかなって、あとあんま馬群割れる自信がないのと、マーガンドってあと結構外をガーンって回すタイプの武器じゃないですか。なんかまあデアリングタクトの伝説的なそれにも、ね、まああれもあれはバグからだった気がするけど、うん、でもなんか東京とかあの中山でなんか早仕掛けで沈んでったってのが治んなかったのを見ると、実際脳筋でガシガシ追ってみたいなことをするタイプだと思う。だから京都の外回りで多分外分回すってなると脳ちゃんかなっていう、強いのは強い、ローズステークスのとこ強かったです。でも騎手がなっていう前走はなかったことで、前走はまあ仕上がってなかったんだろうって思うか、まあそれで嫌われるんだったら別にいいんだけど、騎手が嫌だ。自分はなんか意外と人気落とすかなって思って、オッズだけで三角打っちゃったな、サリエラ。ああ、人気落とすのは全然ありだそう。まあ確かにオッズは落ちる、ただそれだと伊豆城も落ちるって落ちるし、伊豆はね前から人気ないから、ね、まあ、サリエラはずっと一番人気とかで、むしろ過剰に続けて打ったところだから面白いのかなっていうのと、まあ、ずっと外回して回してになっちゃうから、きついとは思うけど、まあ、上がり最速のタイムとか、あと、まあ、なんだかんだ、やっぱ、ボーバーと一緒にやってた経験っていうのは、まあ、あるから、使ってると3サイバーがさ、上位にいるので、こう考えると、まあ、経験のせいでなんとかできなくもないのかなぐらいのメンツではあるのかなと。まあ、ちょっと確かに不利な条件であるよねっていうのは聞いてた。そうです、ね、うん。これが東京2400なら迷わず踏むんですか。間違いない。ちなみにね、あと、まあ、さっきとさっきの話したから、
ルージュバイユ松山の話をしたいんだけど、あその話も、はいはい、まあ最後どうなんですか、まあ、ありますよ、まあ、結論から言うとドマイナスだと思う自分は、あの、うん、まあ多分ねルージュバイユね、やっぱりある程度ねおおらかに競馬させた方がいいタイプだと思うんで、多分ね内枠引いちゃった時点でかなりマイナスだと思うし、だから松山自体もねやっぱある程度やっぱりこう器用な競馬をさせようとするタイプだから、そういう意味でもねこの内枠を引いちゃったルージュバイユとの相性ってかなり悪いと思ってて、まあちょっとまあ進んでは買いづらいかなっていうのが一応自分の意見。あ自分は別に買えると思ってるんですけど、はい、というかまあ難しい、まあ、ジャスタウェイサイクっぽくあんま揉まれに弱いかと思いきや実際機動力に富んだタイプで、中山とかそういう小回りでスーって強いっていう、なんかすげえ難しい感じで、勝つなら多分スタート決めるしかないんですよ、あの最高峰からすっげえバグン突っ込んでいって勝てるかって言ったらあんまり自信なくて、あのスタート決めてあのディビーナの真後ろ取り切るみたいな、それくらいができればいいんだけど、いかんせんゲートの不安がつきまとう。で、そうだってそうだったし、まあそうなればそうなれで、なんかこう、腹くくって、最後にベタって回る、なんかラッキーライラックみたいなことすりゃいいと思うんだけど、まあそれ、腹くくれる度胸があるか、出遅れた時に松山ができるかって言うと、あんま自信ない。それはちょっと厳しいでしょうね、厳しいでしょうね。だからまあゲートと相談になるから、三角にしたけど、実際馬は強いと思う。僕はこの手、この馬、2走前に乗ってた石川祐希とか一番手合ってると思う。やる競馬、やる、思考する競馬のスタイル的に、ね。そう、ユニも珍しい石川祐希と手が合う。順外と思うとだって合ってるでしょ。あれって。マジで、マジで思うよ。なんで、なんで神的な組み合わせだったよ。やっぱ、チャンピオンズカップ。うん。わかんない。あれ意味わかんなかったな。まあ、チャンピオンズカップで嘘やろうぜ。よし、というわけで、では、まあ、こんなもんですかね。うん、はい。はい、というわけで、はい。なんか他のレースにどうするの刺身とか。あ、大丈夫です。最後軽く見える。ああ、俺はね、柴田義富くん、頑張ってください。まあ、私の本命は、ステラベローチェですね。まあ、今日東京雨降ってるんで、多分明日もある程度雨の影響は残ると思うんですけど、東京の戦力って、とにかくまあ、芝からダート側、オムババの時は芝からダート側にマジで来る。で、まあ、確かに。まあ、府中ってそうなんだよね。まあ、皆さんこれがね、ダート戦力だと思ってるでしょうけど、オモババの東京あのダート戦力で実質芝戦力ですから、で芝戦力でこの並びでどの馬買うかって言ったら、まあセラベローチェですよね。うん、なわけでセラベローチェでいいと思います。うん、じゃあ同じ理論でペースセッティング狙いじゃん。実際ダート2戦目だからまだ芝から入りたくないみたいな。前走初打で3つ強かったし、これサンライズクレームの系より早かったからね、うん、前日オープンで、うん、でしかもうちで品株ってあれって言うんだから、オースターク引けたらそれは買うよねっていう、まあ絶対人気するよ。東京のダート戦力って外枠が有利なんですね。まあペリエとか芝走れる距離が長い。逆にやっぱりペリエリアドライスタートって内枠引いちゃっただけで、それだけで結構マイナス要素がある。しかもドライスタートハーツやフリーズだからね。それがね、まあ、アフリートの外枠ってね有名な格言だけど、逆に言えばアフリートの内枠はあかんってこともあるからね。まあそんな感じで忘れる。なんだろうね、タガノビューティー会いたいね。何度でも買ってやろうぜ、この馬。まあ、それはわかる。何ね、それは。もうきついかなと思ってるけど。いや、もうきつくないよ。まだ前で。あの、UT はいいよね。あと、芝前でやったらワンチャンカテドラルじゃない。追い込んできてるんだけど。カテドラルより俺、それだったらバルチャンシャル買いたい。やっぱり、ここ数層のね、教育がね、ここで、ね、生きるかなという。大野拓也と見えるコースに何か教育できるんだ。予感が 3% ぐらいあります。教育、教育、教育、教育。試験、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 試験。教育、教育、教育。なんかその、ほら、内枠、ハーチアフリートで内枠引いたドライスタートがあかんっていうなら、ハーチエンパイアメーカーで外枠引けたバルツァーしたらいいんじゃないでしょうか。まあ、わからんでもない。ああ。きっかけ、まあ、ここね、実績的にレッドルゼルでいいんじゃないですか。レッドルゼル熱中症だったらしいけど、どうなんだろうね。熱中症ってもだって、なんなら最初安城が熱中症だな。安城が熱中症でしょ。安城が熱中症。安城が熱中症なのは否定しないけど。普通にポツンまでありそうな。まあ、まだ、オモババだからね、消せないかな。まあ、オモババだったら、ドラスターよりこっちかな。まあ、えぐいアグリ使って追い込んでくる可能性がない気にしもあるぞ。まあ、安城とね、この臨戦過程とかで、実績の割にはかなり舐められたことになりそうだから、今レッドルゼルいいかもしれない。レッドルゼル、鉄砲強いしね、レッドルゼルね。うん、馬自体は強いし、あと、自動点ポイントの、まあ、おじいさんの。祝勝会やってほしいね。祝勝会出ちゃったね。まあ、G3 でやってくるかわかんないけど。まあ、勝てば。
例えば、でも賞金だって4000万円でしょ。4000万円でかいっすよ。10ポイントです。私たちは応援したいなとは思います。じゃあ、締めます。はい。というわけでね、まあ、いろいろ、今週、重賞すごい多いんですけどね、まあ、ちょっと取り上げなかったけど、ね、今日、デリハイもあるし、あと、福島記念もあるし、すごい。ドドドドイルも乗りますし。福島記念はね、やっぱり、あの、ハービンジャーの重賞制覇がかかっていますので、ぜひ、カレンデシェルブルを応援してあげてください。安定も強化されております。はい。というわけで、はい。女性頑張れということで、はい。頑張れ、女性。応援してます。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。